答えろ、なんと答えろ、乱暴すぎるか、嫌いになったか、時間がないぜ、時間がないぜ。お前の肩のその震えよりハラハラしている俺の胸、小指が触れた、ただそれだけで危険なプロポーズ、と答えろ、なんと答えろ、口下手なんだよ、問い詰めるなよ、時間がないぜ、時間がないぜ。気分出すのはくすぐったいし、甘いセリフは柄じゃない、高ぶる